人ともお疲れ様。さあ先に進みましょう。そうか、天一、私はあなたに謝らなきゃいけない。敵の攻撃が激しくなる前、私は刑事の正体をあなたに隠していた。なのに今さらあなたに頼ることになってしまった。それはもういいよ。私刑事のみんなのこと助けたいと思ってるから。はい。私あんたに隠れて刑事のサーバーにアクセスしてたでしょ。あれね、みんなの記録をこっそり見てたんだ。リオンの旅路からユディルの逃避行まで全部ね。調べていくうち気持ちが熱くなった。あんなの初めて。退屈な基地での生活で、あの子たちの物語だけがあなたの心を動かしたのね。だからその恩返しがしたい。なるほどね。すげえ。うわ、すごいノイズ。衛星は大丈夫なのかしら。行こうか。この状態じゃあの兄弟にお願いするのはちょっと心配だな。あれ、この衛星のデータ構造もしかして。あ、待って、一人で行っては。少女が転送されたのはひんやりとした空気が漂う殺風景な部屋の中。見覚え。懐かしい景色に誘われながら彼女は周囲の様子を伺う。ああ。ここはバンカー。かつて少女も過ごしたアンドロイドの兵士たちの拠点。ここにいたんだよな、ホワイトさん。懐かしい。やっぱり、あ、西暦1万年、人類が絶滅し支配者を失った後の世界。地球は異星人の放つ兵器、機械生命体により侵略された。エミールがね。世界生命体に対抗すべく人の残した英知より生まれたアンドロイド。彼らはこの基地を拠点に地球奪還のための戦いを続けていた。
懐かしいって言ってたからやっぱりだいぶ先なんだ。だが少女は知らなかった。永遠と思われていた戦争にすでに終わりが訪れていたことを。機械生命体の手によって拠点が攻撃されたのだ。ウイルスによって汚染されたのはアンドロイド部隊の精鋭ヨルハ。このタイミングなんか。ウイルスはあっという間に広がり、拠点は壊滅した。通路の奥には白い刀が佇んでいた。あれか。刀剣を引き抜き放たれた一線、その瞬間少女の頭に声が鳴り響く。ん？妖刀？タイミング的にはじゃあ爆破？彼女に流れ込んだのは刀の持ち主の記憶。この持ち主もまたウイルス汚染によって力尽きた。薬定か。こうして拠点は滅ぼされた。機械生命体の手によって、暴走した仲間たちの手によって。うん、あ、エンゲルス。
い焦がれた仲間たちはもういない。帰る場所はどこにもない。孤独には慣れてると嘘をついて、喪失の闇に耐えるしかない。ちょっと、うん、困ったわね。一体何が起きたの？天一との通信が途絶えて、その影響でネットワーク回線から弾き出されたみたい。そんな、天一さんのこと早く助けてあげないと。ダメ、端末も使い物にならないわ。私ずっと一人。端末から聞こえてくる音、天一の声か？嫌だ、こんなの。もう天一って、天一、あ、あなたのそばに。あの壊れかけのパッドネットワークにつながれば。やれんのか。これも汚染されてるわね。みんなで力を合わせれば大丈夫だよね、怪物さん。そうだね、協力してくれるのね。ありがとう。汚染を取り除くことができたわ。みんなのおかげよ。データ表示の容量も少し増えたみたい。よかった。天一さん、一人で心細いよね。早く助けに行かないと。ネットワーク回線で同じ道をたどれば追いつけるかもしれないな。それなら私たちが天一さんを助けに行きますね、ユズ。ああ、行こう。頼んだぞ。まずいわ、天一は敵に乗っ取られてしまったみたい。まだ追いつけるかもしれない。ええ、急ぎましょう。天一はあなたたちのことを知ってた。天一はあなたたちを救おうとしたの。分かってる。だから今度は私たちがお返しをする番です。ありがとう、ありがとう。天一はきっとこの先を。
こう。ボロ。借りくらいは返さないとな。あれは天栄一さん。天栄一、落ち着いて。論理データに敵のステルス型ウイルスを検知。彼女にハッキングするわ。二人とも手伝ってくれるかしら。エミールじゃねえか。いい位置取りだな。戻ってきてくれ。ステルスウイルスの不活性化と除去を確認。もう安全よ。みんなありがとう。私、大丈夫か？誰かに助けてもらえるのってこんなにあったかいんだ。よかった。二人ともありがとう。最後のアクセスポイントまでもう少しよ。あのさ、私のこと友達って呼んでくれたよね。なんか一緒に友達らしいことしてみたいね。反応に困るな。いいね、なんか友達らしいことか。スマブラだな。黒い。これ、壊れたサーバーから秘匿データが漏れているみたい。調べてみましょう。はい。
どうして地球に近い場所に刑事の記録が。あそこに見えるのは刑事。そうね、こんなところにはないはずだけど。これが意味するものと。あ、また。これ、スマホですか？こんなものを、どうしてわざわざ記録に？スマホ。おや、ああ、出た。くそ。もうそろそろ地球のはず。地上の風景が見られるのか。ええ。でもあなたたちがいた時代とは違う景色になってると思う。それでも見たいです、天栄一さんと一緒に。そうだね、まだちゃんと話せてない。他のみんなとも一緒に。そろそろ着くわ。地球にアクセスするための最後のポイントよ。ここがゴールか。その前に、君たちにはここに入って最後の汚染を取り除いてほしいの。一緒に来ないのか。うん、二人を外部から支援する必要があるんだよね。それなら行こっか。支援か。あなたたちは対立を生むだけじゃない。私をこの世界につなぎ止めてくれた。きっと信じてるよ。なんかあんのか、残ったわけは。辺りを埋め尽くす漆黒の闇。わずか先も見えぬ不安を抱えながら、二人は手探りで先へと進む。次第に二人の目が暗闇に慣れていく。闇が払われ見えたのは、何かの建物の周囲を巻く長い階段。階段を上る途中にあったのは、刑事でも見た古びた装置。少年は動いてるのかと装置の様子を確認する。投影された映像とともに、兄弟たちに記憶が流れ込む。地球を侵略する機械生命体とアンドロイドの戦い、
アンドロイドたちの使徒、要所、バンカーの崩壊により、戦いは終局へと向かっていた。一番最初のやつだ。精鋭部隊を失ったアンドロイドは、十分な戦力を有していない。後期と見た機械生命体は、各地に散る残党を滅ぼしていく。次第にその勢力は増してゆき、地球上の各都市は機械生命体によって支配された。そして長い時をかけて彼らの王国を築いたのだ。階段を登りきると広い空間に出た。空に浮かぶのは太陽と月。脳裏によみがえる記憶は、壊れた太陽と月を修復した旅。二人が悲願を叶える時、太陽と月は交わった。その行為が刑事に敵を招き込むとも知らずに、心の闇につけ込むように黒い敵たちが兄弟に忍び寄る。マジかよ、そういうことだったのか。刑事が責められるきっかけを作ったのは兄弟だった。二人の意識がゆっくりと罪悪感に染められていく。あなたたちならきっと信じてるよ。だが兄弟の胸に蘇るのは、自分たちを信じてくれた少女の言葉。みんなで地球の景色を見るという約束。
そのために二人は。自らの家族の思い出を代償に太陽と月を重ねる。再び生まれた日食。これが地球とケージをつなぐ経路への門。現れた仲間たちの姿に安堵する二人。彼女らの保護によって兄弟の思い出の記録は消去を免れた。地球へと続く道が再び封じられようとしていた。彼女は分かっていた。繰り返された汚染によって自我データがもはや維持できないことを。彼女は知っていた。この戦いに勝利する鍵がケージから連れてきた皆であることを。孤独から解放してくれた友達の手を離すことになっても、たとえその言葉がもはや届かなくても。少しの間だけど楽しかった。ケージを、地球を、よろしくね。そんな、前に進みましょう。ここが天栄一がみんなと見たかった地球なんだから。あ、雪が
真っ白だね。あ、何か見える。ここは地球なんだ。これじゃ、まるで。ハート、ありがとうございます。ひだまり、月明かり、空の器。天一、なるほど。というわけで、いやー、なかなか、もう、いよいよっていう感じですね。いろんなことが解き明かされて、こういう、いろいろつながりましたね、お話も。そうか。まあ、これをやっているときに、直近でアナウンスが来たんですけれども、次の訴訟で、ニアリインカーネーション完結となるそうでございます。いやー、ちょっとなんかいろいろと、まあ3年ですかやってきたんですけれども、そうっすね、初めてのソシャゲだったんですけれども、最後まで走ることができそうですね。ちょっとでもいろいろ思うとこはあるんですけれども、まあでも、やれてよかったなと思って、これでも一番最後やりきったという言葉だな、まだだな、まだ続くんであれなんですけれども、もう最後まで悔い残らないようにこのゲームを楽しもうかなと思っております。いやー、そうか、3年なんだな。というわけで、なんかあるかな、お知らせとか。うい、これなんですよね。予定についてサービスしよう、ゴリラリオとウエー4月、今年の4月30日いっぱいまでということでね、はい、完結か。でもなんかちゃんとメインストーリー、完結までやっていただけるみたいなんで、2月から一応あれだ、一番最後のあれなんだ、来るようでございます。もう一個あった、メインシナリオがいつぐらいに来るって言ってたかな。販売停止でございます。まあ、現在これやってる時は、から、ちょうど3ヶ月ぐらいでってことなんですけど、そうですね。最後の3ヶ月を余すことなく、楽しんで悔いのないように終われるようにしたいと思います。というわけで今回は、この辺で終わりたいと思います。お疲れ様です。